あれは20年前のこと。みえこというがでデビュー。振り絞るような歌い方で、かなり振る舞いも派手な人。人形の家に住まう前はジャパニーズダイアナロース。ラララシャナラララシャナミコ。I love you, I love you ミコ。時の流れに負けるほど、そんな通りそばの女なんかじゃない。